って小さい国じゃないですか。そう考えたら日本人がそのこれから発展するであろう国とどう関わるのか結構大事かなっていうのは思ってます。それでなんかうちに結構お客さんで違う国の人が来るじゃないですか、はい、そしたら本当にお前幸せなのかと聞かれるんですよ。こんな山奥に住んでる、俺は都会に住むのは夢なのにみたいな感じなんですよね。まあそうだと思うんですけど、でも本当に君が大事にしたいものって何とか聞くんですよね僕ね。本当にこうなんかハッピーになるには何が必要なのとか、手放したくないもの何なのとかいろいろ聞くじゃないですか。そうすると大体こうなんか家族とかなんかデジタルじゃなくてアナログで何かこう相手にすることとか、やっぱりなんかこうどこの国も一緒なんですよね。そういうのを聞いてるうちにこれ俺まだやることあるなと思って、したらなんかこれはちょっときちんと自分の言葉で伝えられるようになりたいと思って、じゃあ英語勉強しようかなと思ってっていう感じなんですよ。加藤さんの大事なものは、いや僕はなんかその生態系の中に生きることがすごい効率的だし環境にもいいしっていうことをこう伝えられたらいいなと思うんですけど、やっぱりこの間もフィリピン行ってきて思ったんですけど、みんな途上国を追いかけてるんですよね。日本のコンクリートジャングルを追いかけてるんですよ。やっぱりその道だけを見せていちゃダメなんだろうなと思って、もっと生態系に根付いた暮らしとかっていうのをもっとこう認知してもらうというか、でもそれ必要なんじゃないかなと思って。それを考えてもらうためにちゃんと言葉で向こうの言語で喋りたいと。そうだ、通訳の方ね、途中入ってもらって、まあ、素晴らしい通訳してくれるんだけど、やっぱり僕の言葉で伝えられるようになりたいっていうのがすごいあって、まあ、この後どういう展開があるかわかんないですけど、でも日本っていう国にいながらできることはもっといっぱいあるんじゃないかなとは思います、ね、なるほど。